甲子園球場には大観衆が詰めかけています。阪神タイガース対中日ドラゴンズのゲームです。解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。相手がエースということで、これなかなか点を取るのが難しそうですね。そうでしょうね。まあですからね、ランナー一人どう生かすかというところでしょうね。はい、そのあたりに注目していきましょう。チャンスを広げてくれましたね、まあ、そして彼はチャンスに強いバッターなんでね、期待を持っていいんじゃないですかね、このチャンスに期待がかかる糸原が打席に入っています。中途半端なバッティングで併殺というのだけは避けたいですね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね、まず何を投げてくるか。引っ張った、打球はライトへ。ここはフライになっています。ライト掴んで2アウト。さあそして打席にはサンズが入ります。さあ2アウトながらなおもチャンスは続きます。今度はしっかりつなげて先制点を奪いたいですね。なるほど、インサイド打ち上げました。レフトへ打球伸びる。最後はレフトフライ掴んで3アウトです。タイガース2者残塁です。ため息に包まれた甲子園球場、3回終わって0対0同点です。相手ピッチャーの前に手も足も出ず完封負けを喫しました。タイガースは屈辱の黒星となりました。小宮山さん、エースの力を見せつけられるような結果となってしまいましたね。まあそうですね、これはねちょっと手も足も出なかったというような感じになってますんでね、残念ですね。相手を褒めるしかないですかね。勝ったドラゴンズ、接戦をものにしました。一方のタイガースですが痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはタイガース敗れてしまいました。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで甲子園球場から失礼いたします。